8年ぶりのニューアルバムをリリースした。シンガーソングライターの宇田和正さん。半世紀以上にわたってトップを走り続け、今も変わらぬその魅惑のハイトーンボイスは、どれだけの多くの人の心を癒してきたことか。一方で、あまりメディアに登場しないため、そのプライベートはあまり知られていません。宇田さんのこれまでの軌跡を気になって調べてみることに。宇田和正さん、1947年9月20日生まれの現在74歳、横浜市金沢区出身で、学歴は東北大学工学部建築学科を卒業して、早稲田大学大学院理工学研究科を修了した秀才で、金沢文庫すずらん通り商店街にある実家の小田薬局の次男として育ち、両親と兄が一人の4人家族だったそうです。その兄は日本チェーンドラッグストア協会や横浜市金沢区薬剤師会などの要職を歴任して、父はすずらん通り商店街の基礎を築いた地元の名士だそうです。しかし、実家が薬局を営んでいたにもかかわらず、宇田さんは建築の道を選んでいます。宇田さんが医者になることを望んでいた父親と、若い頃は折り合いが悪く、そうなったとも言われています。ところが、結局、建築家でも医者でもなく、最終的に歌手を志すと言い出した宇田さんに、当初は父親も呆れ返り、肩を落としていたそうです。一方の宇田さんは大学時代に一度、音楽活動に終止符を打とうとしたことがあって、もともとプロを目指していたわけでもなく、アマチュア音楽活動にけじめをつけるため参加したのが、ヤマハライトミュージックコンテストでした。そこで優勝して、グループを解散するつもりで、自信満々で臨んだ結果が、なんと2位。その時のグランプリは赤い鳥でした。その結果がどうしても受け入れられず、プロを目指したというのが、音楽の道を選んだ真相なのは有名な話です。今考えると、赤い鳥がいなければ、宇田さんやオフコースは世に出てなかったわけです。1970年、プロデビューした宇田さん。愛を止めないで、さよなら。イエス・ノーなど、ヒット曲を連発し大ブレイク。1982年に日本武道館連続10日間公演を実施するなど、数々の記録を残しながらも、1989年に解散することになります。ソロになってからも、ラブストーリーは突然にや、確かなことなど、時代を超える数々の名曲をリリース。アルバムチャート週間1位の獲得、最年長記録など、多くの最年長記録を樹立。年齢を感じさせない力強いパフォーマンスで、ミュージックシーンを牽引する宇田さんですが、実は1982年に公私ともに大きな転機を迎えています。幼い頃からの親友の鈴木康弘さんが脱退したことで、オフコース解散も考えたほどの宇田さん。しかし、そんな状況とは裏腹に、1982年9月3日、35歳の時に入籍します。そのお相手とは、同じ横浜出身の荒井恵子さんという、洗練された雰囲気の6歳年下の女性。父親は繊維関係の会社経営者で、高校は神奈川女子御三家の横浜共立学園から、女子美術大学短期大学部を卒業したお嬢様。二人の出会いは、宇田さんが中学の時でしたが、実際に交際に発展したのは、宇田さんがオフコースを結成してからでした。昔から知り合いだったこともあり、オフコースのファンになった恵子さん、ファンクラブの開放の担当者が友人だったため、よく事務所に手伝いに来ていたそうです。それがきっかけで、二人の距離が再び縮まり、交際に発展したのだそうです。ちなみに、1981年の名曲 I Love You は、宇田さんが恵子さんに書いた曲で、結婚を心待ちにしていた宇田さんの心境が、込められているそうです。宇田さんが、
オフコースをあの時解散しなかったのも、現在も精力的に活動できているのも、恵子さんのサポートがあったからこそかもしれません。ところで小田さん夫妻には、お子さんがいないのはなぜでしょうか。調べてみると、どうもある理由で、子供は作っていないのだとか。ある情報によると、小田さんは、街で大きな声を出して、はしゃぐ子供が嫌いなのだそう。そして、もし、自分に子供が生まれたら、そうならないように育てる自信がないため、子供はいらないということらしいのです。とはいえ、ライブで全国を回った際には、子供たちと笑顔で接している小田さんの姿が、しばしば目撃されているのです。つまり、あたり構わずはしゃぐ子供は苦手だけど、子供自体は嫌いではないということなのでしょうか。逆に言うと、小田さんらしいかもですね。ですから、名曲、生まれ来る子供たちのためにでは、そんな小田さんから、子供たちの未来に託された、思いがよく伝わってきます。そんな小田さんのことを恵子さんは、子供が生まれたら、子供が二人になってしまって困る、と言っているようです。ところで、これだけの大物アーティストですから、その年収や資産価値はどうなのでしょうか。調べてみると、小田さんは作詞作曲も行っているので、カラオケの著作権料だけでも、シングルの定価の 7% が入りますし、CD 売り上げの印税に関しては、歌唱、作詞、作曲、編曲すべてなので、12% はあると言われます。ちなみに、あの谷村新司さんが、毎年2億円あるそうですから、小田さんが下回ることはないでしょう。さらに調べてみると、小田さんの2002年の納税額は1億788万円と言われ、それから考えると、年収はおよそ3億円となります。オフコース解散直後に立ち上げた個人事務所ですから、実質それ以上ではないでしょうか。小田さんは、都内の家の他に、神奈川県逗子市の広山庭園住宅に、豪邸があるそうですが、そこは、日本のビバリーヒルズと呼ばれる高級住宅地で、財界や芸能界の著名人の邸宅も多く、ユーミンこと松任谷邸とお隣同士なのだとか、土地の分割販売が許されていないエリアのため、実際に購入するとなると300坪で2億3700万円、150坪でも1億1850万円超えという凄まじい物件ばかり。小田邸も同じではないかと思われます。もう40年もトップを走り続けていることから、小田さんの総資産はとんでもないことがわかります。しかし、小田さん自身にはそんなこと、ちっぽけなことなのかもしれませんね。ですが、これだけのビンクアーティストが、これまで NHK の紅白に出ていないそうですが、一体なぜでしょう。自身のコンサートでこう言っています。大きな偏見を持っている、という理由らしいのですが、その偏見が何なのかは分かっていません。最後は、小田さんと父親との大事な話について、若い頃から、父親とのわだかまりがあった小田さん。歌手として成功した後も実家へは、ほとんど近寄らなかった時期があったのだとか。しかし、気がつくと、父親の薬局の経営が悪化し、実家が差し押さえられていたことが判明したそうです。窮状をあえて知らせなかったのは、実は父親や長男から、お前はそっちで思う存分頑張れという、無言のエールだったと言います。後で知った小田さんは、生涯歌手として自分はやれるだけのことをやろうと、人知れず決意したそうです。いろいろあったけど最終的には、小田さんの夢を応援していた父親も、2008年に94歳で他界します。最後は病室で小田さんの到着を待つかのように、そうか、それじゃあちょっと寝るわ。そう言ったのが最後だったそうです。今も、なお、常人的な音楽活動を続けて、小田さんが頑張ってこれた原動力は、実は、それだけではありませんでした。
1998年に東北自動車道で、九死に一生の交通事故を起こした小田さん。その入院中には、ファンから、生きていてくれてよかった、という手紙が届けられたことで、考え方が変わったのだそうです。あの伸びやかなハイトーンボイスと、心に染みる楽曲の原動力は、ファンへの感謝の気持ちだったのですね。いかがでしたか？あなたはどう思いましたか？現在はコロナ感染で療養中だという小田さん。再びステージの花道を駆けるあなたを見れる日を心待ちにしています。それではまた次回お会いしましょう。